皆さん、こんにちは。2024年11月21日、コンビニで商品を盗み店員に頭突きして、男が逮捕されました。今回は、この事件について、逮捕された男性がとんでもないとのことだったので、詳しく見ていこうと思います。ぜひ最後までご視聴ください。それでは早速、見ていきましょう。今月21日、東京成城警察署でカメラが捉えたのは、ギラギラと光る歯。こちらを覗き込むその顔の真ん中には蛇のような入れ墨が入った越前山佐義容疑者です。15日正午ごろ、越前山佐義容疑者はコンビニで商品を盗み、追いかけてきた男性店員に声をかけられると、男性の顔に複数回頭突きした疑いが持たれています。その後、越前屋容疑者は盗んだはずのコーヒー1本とパン2つを落として逃走したということです。被害に遭った男性店員は全治2週間の怪我をしています。越前屋容疑者は警視庁の調べに対し黙秘と供述しているということです。警視庁は動機などについて現在捜査しているようです。 FNN プライムオンラインなどが撮影した警察署から車で移送される越前屋容疑者の姿を見ると、顔一面に緑の蛇が這うようなデザインのタトゥーが大きく入っているのが確認できました。他にもナッパーなどが歯につけるグリルというアクセサリーのようなものがフラッシュに反射して光っていたようです。さらに越前屋容疑者の名前を検索すると、本人と思われる Facebook のアカウントがヒット。プロフィール写真ではサングラスをしているものの、タトゥーのデザインが全く同じです。加えて突き出した真っ青の舌がいわゆるスプリットタンのようにパックリと割れていました。SNS 上で越前屋容疑者と思われるアカウントが発見されており、上半身全体もタトゥーで覆われた姿などを披露しています。同容疑者のこわもてすぎる風貌にネット上では、この顔でどうやって生活してこれたんだ、いろいろ情報が渋滞している、ただ黙秘と供述してるのも結構丁寧だ、ブレイキングダウンに出場してそうな風貌と顔面タトゥーがインパクトありますが、顔面タトゥーの蛇が蛇というよりもミミズゲームの釣りざりをみたいになってるのが笑ってしまいました。うわ、追いかけたコンビニ店員さん勇気ある。私だったらこんな人が来て凄まれたら逆に速攻逃げるわ。これは人間ですか、黙秘と供述、おもろすぎる笑、一瞬で矛盾するやん、夢に出そうです、怖すぎる、普通に怖い、子供なら泣いて逃げ出しそう、追いかけるコンビニ店員は度胸ありすぎだろといった声が相次いでいました。一体越前屋容疑者とはどのような人物なのでしょうか。同じ建物に住む人たちに話を聞くと、洗濯室でお会いしたことがあって、その時はものすごく驚いたが、言葉を交わすと物腰は柔らかで全体的に結構丁寧な方だった。あっちからおはようと声をかけてくれる、悪い人って感じでもない、見た目がアレなだけでいかつい人だなというイメージ、タバコくれないとか、挨拶とか声は明るいと話していました。真相はいかに、この件の犯人に対して瓜田淳二さんが自身のチャンネルで親戚が逮捕されましたという題名の動画を投稿しており、この顔面タトゥーの越前屋正義容疑者が瓜田淳二さんの親戚なのではないかと世間で言われている件について、質問者が瓜田さんの口から全く血縁関係がないと言ってくれると私たちも安心できるんで、ちょっとだけ一つ気になるのが、彼頭突きをしてるんですよ。コンビニの店員さんにそこの手口がちょっと似てるなと思って、瓜田さんとと言われると、血縁関係がどうかって話だろ、お前それって生まれた時から入れ墨あんのか、人間は生まれた時から DNA でホリモンがあんのか、と言い、質問者があなたたちはそうじゃなかったでしたっけと答えると、そういうのはただのキャンパスライフの中のいじりだから、真顔で裏取らしてくださいって舐めてんのかと怒った様子でした。血縁関係がないと思ったようで、質問者の方は安心した様子でした。しかしその後 X に、お前の兄弟が捕まったぞ、お前の身内がパクられたぞ、
というような DM が大量に届いたと明かしました。顔に入れ墨を入れる人が少ないせいで、顔に入れ墨を入れた人のことは全部自分になってしまうと悩んでいる様子でした。今回の越前屋容疑者に関しても仕方のないこととしつつ、再度質問者が血縁者ではないのか否定してほしいと言うと、返答を濁したまま動画は終わりました。ここ最近ではコンビニでの窃盗が多発しているようです。そこで最近起こったコンビニ窃盗事件をご紹介します。11月22日、札幌南警察署は窃盗の疑いで札幌市南区に住む無職の男を逮捕したと発表しました。男は21日午後11時45分頃、札幌市南区のコンビニエンスストアで商品のライターオイル1個、販売価格1205円を盗んだ疑いが持たれています。当時、店の従業員が男の犯行を目撃し、今まさに万引きをやっている者がいます、と警察に通報。その後、従業員が男を現行犯逮捕しました。調べに対し、男は容疑を認めていて、自分で使うためなどと話しているということです。11月21日、コンビニのセルフレジで、うっかりスキャンし忘れた事件が発生。大手商社で営業事務の仕事に就いている A さんは、今年4年目を迎えた中堅社員。その日はいつもよりも仕事が忙しく、遅くまで残業をしていたそうです。朝から根を詰めて仕事をしていた A さんは、帰り道にあるコンビニに寄り晩ご飯とおやつを購入し帰宅します。リビングの椅子に座り大きく息を吐いてから、レジ袋の中身を確認すると、支払った金額と中身が一致しないことに気がつきます。慌ててレシートを確認したところ、サンドイッチの料金を支払っていないことが分かりました。どうやら疲れ切っていたこともあり、セルフレジでサンドイッチをスキャンしないまま袋に入れ、購入したつもりになって持って帰ってきてしまったようです。 A さんは素直に謝って追加支払いをするためにコンビニに電話しようとしますが、万引き扱いされるかもしれないと怖くなってしまいます。 A さんの行為は万引きになってしまうのでしょうか。法律事務所の方に質問すると、今回のようなケースは故意に商品をレジに通さず代金を支払わずに持ち帰った場合は窃盗罪に問われると言います。この A さんのケースでは商品を盗もうとしたわけではなく、あくまでも精算を忘れたという状況なので、窃盗罪には当てはまらないと考えられるそうです。これは買い物中に間違って商品を持ち帰ってしまった場合でも同様です。ただ精算をし忘れたという場合でも、故意を疑われる場合には窃盗罪に問われる可能性も否定できないそう。例えば何度も同じことを繰り返している場合や、意図的に高額の商品だけを生産していない場合は故意を疑われることになるようです。実際に北海道旭川市のスーパーでは、セルフレジを利用し一部の商品をスキャンせず持ち帰ったとして警察に引き渡された事例もあります。また遡って10月29日、コンビニでティッシュを盗んだとして函館市に住む84歳の女が窃盗の現行犯で逮捕されました。女は10月26日、函館市松影町のコンビニでウェットティッシュ2点、販売価格合計480円を持参した手提げ袋に入れて盗みました。店員が犯行を目撃し、会計せず店から出たところで女に声をかけて取り押さえました。女は調べに対し、なぜ万引きしたか分かりませんと話しているということです。いかがでしたでしょうか。人は見た目で判断していけないのかもしれませんが、黙秘と供述しているのに無実を証明できない裏の事情でもあるのでしょうか。はたまた事件を起こした張本人なのでしょうか。続報に注目が集まります。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくださると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。